エテルから電話聞いたかな。ソフィア、ハフ、ことかは多分まだ大丈夫。結果も前に進んでくれている。だけど結果がまずい。いち早く帝国の問題を解決しないと。せめて伝言でも。エテル、天皇支配で、ここから地球に帰れないのか。無理だね。今やったけど電波遮断されてる。鎖国状態だからか。外部から内部情報が漏れないように全部遮断しているのか。そう、あらゆる方法が全部鎖国で塞がれる。とりあえずどうするの。もう少しで1時間経つけど、ミガドルエデンに入るの。そうだ、俺には問題がある。俺の耐久性のなさ。ずっとネルたちのおかげで攻撃力と安定力を手に入れた。俺はミエルがいないと回復も守備もここでは最低限以下。本当にヤバくなった時、今回みたいにエテルの力を借りることもできない。では行ってきます。ソルテア、アリシア、トール、ロートだって、前線に出さないといけない。俺なんかに少しでも意識を向けてる戦況がもしかすると致命傷になるかもしれない。俺一人で怒涛に戦況が動く戦況の中で生き残る術が必須。誰か頼りを前提に動くのはダメだ。トール戦でそれがはっきりわかった。俺はミガドルエデンに向かう。エテルとミエルは待機。二人は十分に体を休めてくれ。特にエテル、無茶をさせたからな。明日からラルト、もう一体の中級エラーの攻略、それが完了したら国全域の浄化、そして反撃、そこまでの間に俺がミガドルエデンに行く余裕はおそらく今回含め2回から3回程度。1秒も無駄にはできない。最大限の成果を得るんだ。それが俺の今できることだ。本当7月に入って何回目だよ。もう二度とあんな理不尽な世界に行かないと思ってるのにな。私はすごく嬉しいですよ。毎日通ってくれたら私もいい子をたくさん紹介しますよ。なんか夜のお店の常連さんみたいな言い方やめてくれないか。でもこうやってミガドルエデンの子たちが帝王様のお役に立って、こうして何度も足を運んでくれる。ミガドルエデンの支配者日和に尽きるというものです。さあ、次はどんな子を求めですか。今やミガドルエデンは帝王様が誇る軍事勢力、無限に存在し、そしてその個性も無限に存在する。ミガドルエデンは必ず主様の求める従属を提供できることでしょう。まあ、欲しい時に欲しい人材が見つかるのはすごくいいと思うけど、なんかこうレンタル制度とかないわけ。あとはお試ししようとか。お試しで世界壊してもあれなので、契約は従属は帝王様に服従し、帝王様が従属を支配するというもの。レンタルをしてしまえば従属は帝王様の命令を聞かずに破壊活動をしてしまうかもしれません。ってことはやっぱり契約は必須か。はあ、毎回命がけなんだよな。リベンジマッチだ。ペンデイデン、パルル、ルーレット。私のエデン所属のレベル1の精霊ですね。以前もお話ししましたが、ペンデイデンに所属する精霊族を撃破することで、その精霊の能力を習得することが可能です。精霊族には下はレベル1、上でレベル10まで存在し、レベル10以上に私たち、構成員、レイナシオン、が存在します。ですね、以前帝王様は負けたと思いますが、精霊族は種族全体で言えば最も強い一族、故にレベル1でも現実で中級新レベルと同等です。帝王様が精霊族討伐に成功すると、ミカドオーラレベルにあった分得られ、そして常時ミカドオーラ獲得量が上乗せされます。つまり、レベル1を倒したその場で1ミカドオーラ、そして1日に得られるミカドオーラも1ミカドオーラ増える、そういう認識で問題ありません。そして大事なのが2つ、精霊族は特殊なので覚えてくださいね。討伐した精霊族の能力&特性を引き継ぐことが可能。精霊族は現実世界に出しても無力。二つ目ですが、精霊族は現実世界に出しても力を扱えません。ですが、使い道というか例外が存在します。神水霊、月下様の世界に移すことで帝王様が契約した精霊族の力を、神格解放時のみ、無償で月下様が扱うことが可能です。そして月下様は、精霊王、の力をお持ちなので、月下様が私たち精霊族を召喚するとなんと、精霊族でも力を出して戦えるのです。ですがそれにも条件とした準備が必要になりますが、今回は帝王様に関係ないのでスルーとします。そして能力伝承ですが、討伐した時、そのまま相手の能力を扱うことが可能です。この場合神羅万象支配にセーブされています。なので使用するときは神羅万象支配経由で能力を使用する形となります。もちろん使用する際はミカドオーラは必要としません。帝王様のオーラに反映されます。つまりたくさん倒しても神羅万象支配内にストックされるだけなので、帝王様自身に能力として刻まれるわけではありません。そして神羅万象支配の容量は無限大。好きなだけストックしちゃってください。聞こえは毎度いいんだよな。もうなんかそういう商売戦術に乗せられてるとまで考えてしまうんだが。とりあえず案内よろしく。今回は私ではなく、ヘブンズハート、のノラが受け負ってくれます。え、なんでノラ？あの主人、私が主様の案内をするんだ。主様は私じゃないとダメなんだ。ネルはまだデスペナと謹慎中でしょ。ダメって言ってるのに毎回別のエデンに行ってるのは黙認してるんだから、今回は諦めて。ノラ、
お願い、私はネルを止めておくからノラが主様の案内をしてあげて。私が行くぞノラ、長女の言うことが聞けないのか。教務なら発言力は真にありますので、真に従います。教務ではない、使命だ。我々は主様に言わば精鋭の側近。お前まさか仕事で主様の隣に立とうとしているのではないだろうな。言いがかりはやめてネル。そもそもあなたは長い間主様に可愛がってもらったでしょ。ノラはずっと我慢してたんだから姉なら妹に譲ってあげてよ。うるさい、長女の所有物に限り共有不可だ。なぜなら長女だからな。暴論じゃない？先生が暴論言って何が悪い。主様はネルの所有物ではないので、私は使命のために主様の護衛につきますね。それでは。というやりとりがたった今行われていましたね。元気そうで何よりだよ。ノラが到着しましたので私は去りますね。またご用があれば呼んでくださいね。ノラか、確か俺ノラとはあまり関わったことないな。そもそもネル、ベル、シン以外は俺からしたら新規メンバーだからな。堅く苦しいのは分かってはいるんだけど。お待たせいたしました、主様。ヘブンズハート、ナンバー4、王、ノラでございます。本日はよろしくお願いします。ご命令を、主様の願い、すべてこの私、ノラが叶えてみせましょう。やっぱり硬いな、というかこれだけ硬いとネルにいじられるんじゃないか。ああ、とりあえずよろしく。じゃあ俺が行きたいと思う場所、会いたいと思ってる人のところに連れて行ってくれ。喜んで。では主様、私から離れないようにお願いします。やっぱりノラの衛生感はすごい。そしてそれを即座に判断する知能。戦いだと俺はノラに触れることもできないだろうな。大会前の訓練で教えてもらったノラの衛生感王は対象物の可能性を視覚化してしまう。その一つに相手の選択肢がわかるらしい。相手はノラの前では何もさせてもらえない。その選択肢の先を動くのだから。3人と劣ると言われながらもやはり最強、心強い。では向かいます。動いたわね。想像通り、すぐにチャンスが巡ってきたわね。さすがだ。ならこのまま手はず通りに、そして僕が満たせる形で主を捕食しても構わないな。問題ない。都合よく我々を従属と呼び、我々の自由や権利を軽視するこの世界のトップ、ミール、お前を必ず欺き、そしてお前をその地位から叩き下ろしてやる。力を示してもらうぞ。打天使、フィラーノ。君の欲は美味だ。ご馳走を提供してくれるなら僕は何でもいい。それで僕ではミールなんて絶対に無理だけど、誰を食えばいい？この世界の主、パトだ。ミールはパトに忠誠を誓っている。つまりミールの行動理念はパトにある。パトを食え。今のパト程度ならフィラーノなら楽勝だ。そして軽視し続けるミールには精神的制裁を与えるのだ。こいつ、この世界のタブーを発言してもミールに裁かれない。なるほど、隠蔽に特化した雑魚か、面白い。主を食らうか、面白い、実に面白い、かつてないほどの豪華料理、どんな美味が待っているか、楽しみだな。パトは第五のエデンへ向かった、行くぞ。やった、主様また来てくれた、やっぱり私のこと忘れられなかったんだね。ああ、あれからあまり日にちは経ってないけどかなり上達したんだ、今回は勝たせてもらうよ、パルル。なるほど、治療能力か、確かに主様は治療の才能があるのは裏で証明されているのに一向に治療ができていなかった。戦闘で自己治癒能力があるかないかでは天突ほどの差がある。治療は比較的オーラを多く消費する。それは例外がない。だが肉体が万全な状態で戦えるというのは長期戦になればなるほど高いアドバンテージになる。怪我をすれば万全の威力は出せないからな。その点主様の今までの戦いは怪我してそのまま戦い続けた。必要な筋肉や血管、臓器が損傷してもなお戦う。フィクションの戦闘ならそれもかっこいいのかもしれないが、リアルでは万全を出せないのは私からしたら力の効率が悪くなる。もし主様が治療能力を覚えたら、わかりやすい戦力以上の成果が期待できる。さて、時間もないし、すぐに戦いたいんだけど、パルルも準備をしてくれるか。もちろん、すぐ終わるから主様は準備しながらここで待ってて。以前はあの無邪気な可愛さに油断したんだよな。でも戦闘になると一流、気合入れて挑まないとな。何せこの戦いは俺の苦手な長期戦を強いられる戦いだからな。ありがとうございました。動画は楽しんでくれましたか？くれましたか？気に入ってくれた人はチャンネル登録してね。してくれたら嬉しいな。私はもうしてるわ。次も気になりますしね。過去の動画は再生リストで確認できますよ。しっかりまとまってるから見たい動画がすぐに見つかります。それはぜひ見ないとね。見てねー。
次の動画までお別れですね。また次の動画で会いましょう。約束ですよ。それじゃあ次回もお楽しみに。